はい、どうもしゅんです。こんにちは。金沢で、高校の先生しながらホームレス生活をしている吉川と言います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、吉川さんは、ホームレスというよりはミニマリストって物をあまり持たなくて、家も持たないみたいな生活をされている方で、今すごいなんていうかな、話題になっている方で今日は取材させていただきます。一言じゃなくてもいいんですけど、どんな生活をされてるんですかね。もう本当に毎日が楽しい、もう楽しいの一言。楽しい。吉川さんのカバンの中身紹介をしてもらおうと思います。まず仕事柄パソコンが必要なんで、はい、パソコンと、あといつも仕事帰りにジムに行ってるんですけど、はい、そのジムで使うシャンプーとかリンスとか、あ、歯ブラシのセット、はい、みたいなのと、あとパスポート持ち歩いてるんですけど、パスポートと、はい、であとはどうしてもなんか充電器類が多くって最近の悩みなんですけど、はい、パソコンの充電器と、であと授業でプロジェクター使ってるんで、はい、そのアダプター、ああなるほど、とケーブル、はい、とあと本すごい大好きなんで、はい、Kindle、あ、本も持たずにタブレットで読むっていう感じなんですね。本が結局一番かさばっちゃうんで。なるほど、はい、と自転車があるわけですね。マジっすか、はい、じゃあもう体一つでみたいな、もう本当にいつでも旅で映像っていう感じで。なるほど。ちょっと比べてみていいですか。僕のはい、これ同じくパソコン MacBook ですね、はい、62回払いで買いました。ゴーゴーカレーのあれです、レトルト。これ持ち歩く必要あるんですか。ちょっともらっていろんな歯磨き類、あ、僕も意外になんか定住はしてないので、ああなるほど、はい、あとほうじ茶、あと生茶、それどっちかでよくないですか。あとなんかお菓子類、お菓子類、お菓子好きなんですね。お菓子好きなんですよ。みかんとかも入ってます。最近僕がハマってる本、家入さんの15歳から社長になるっていう、なれるっていう本があるんですけど、靴下とかあります。靴下いりますか。靴下いらない。靴下やたら入ってる。靴下3足入ってる。あ、でも意外に少ないですね。いや、全然多いと思います。マジですか。めちゃめちゃ靴下とか絶対そんなにいらないと思う。もう元の生活に戻れないですね。やっぱそうなんですね。はい、その毎日ゲストハウスだと費用はあんまり結構かかると思うんですけど、そこまでなんですか。なんか結構言われるんですけど、はい、実はそこまでお金がかからなくて、はい、はい、一泊だいたい1500円ぐらいなんで、はい、30日で4万5千ぐらい。あー、確かに。じゃあ金沢 で、ね、はい、金沢でアパート借りようと思ったら多分それぐらいするんで、うんうん、あと光熱費とか水道費とか水道代がかからないのがすごく大きくて、はい、確かに、はい、で結果月3万から4万ぐらい浮いてる感じですね。あ、確かにいいっすね、うん、掃除もしなくていいし時間もあんまりかからないっていう。そうなんですよ。掃除は全部スタッフの方がやってくれるんで、はい、で毎日仕事から帰ってくるとベッドメイキングされてて、うん、はい、時間も全然かからないですよ。やっぱりその家がないんで、はい、そのフットワーク軽くするしかないんですよね。軽くするしかない。本当に自分のプライベートなスペースはベッド1畳分だけなんで。確かに、そう、さっき拝見させていただいたんですけど、マジで何もないですね。え、学校の先生たちからはなんて言うんですかね、のけものにされたりはしないんですか。それが結構応援してくれてて、はい、今日なんかも本当に職員室で最近どうなのみたいな感じで、はい、いや昨日こんなことあってみたいな感じですごい応援してくれてて、はい、YouTube 出て大丈夫なんですか。多分大丈夫だと思います。多分大丈夫、はい、よかった。一番ミニマリストになってよかったなって思った点っていうのは何ですかね。でもやっぱりその時間が増えたこととか、はい、あとお金が増えたこと、はい、あとやっぱりその時間とお金があると人との出会いも増えるんで、はい、本当にもういろんなところに飲み会に誘われたらすぐ行って、うんうん、でなんかイベント出てくださいって言われたら出てっていう感じで、いろんな人に、うん、こうやってしゅんくんとも出会えたのも、はい、ミニマリストになってなかったら多分出会えたら。確かに。一昨日出会ったんですよ。住所はどこになるんですか。あ、住所は僕実家が金沢なんで、はい、はい、そこが現状です。いいっすね。なんかよく住所不定なんですかって言われるんですけど、はい、はい、住所はちゃんと持ってます。なるほど。あ、それはいいっすね。僕も実家金沢なんで、はい、マジミニマリストになるべきですね。いや、もうぜひ。学校の生徒からはどういった反応がありますか。あ、でも結構なんかそういう生き方もあるのかなみたいな感じで、で結構このゲストハウスで起きた他の旅行客の方との話とか、はい、ここで起きた出来事とかを結構生徒に話してるんで、はい、生徒は結構その新鮮な話。そうっすよね、はい、絶対面白いっすよね、うん、そんな先生いたらと思います。ですよね。あと吉川さんはその学校の授業でもなんか無駄を省きたいっていうことで、
タブレットというかスライドで授業をしてるんですよね、黒板に文字を書かずに。めっちゃいいっすよね、なんか大学の授業みたいな感じですよね。そうですね、本当に大学の授業を思い浮かべていただければよくて、はい、はい、もうチョークはもうここ2年ぐらい使ってないですね。マジそう、いいっすよね、はい、他の先生は書いてるけどみたいな。そうですね、まあ徐々に増えてきてはいますけど、で、はい、まあ、ホームレスっていうと結構ネガティブなあのイメージを持つ方も多いんですけど、はい、僕は全然ネガティブだと思ってなくて、はいはい、ホームレスっていうのも一つの生き方だと思うし。そのミニマリストの生活を通じて何かやりたいこととかっていうのはあるんですか？あまりなんか結構ミニマリストは手段だと思ってるんですよね、はい、なんかよりベターな人生を送るための一手段って思ってるんで、はいはい、ベースが教員なんで、はい、なんか教員全国 の, あの先生たちがつながれるようなオンラインのプラットフォームみたいなのを作れたらいいなっていうのは思ってます、うん、なるほど。なんかあの学校の中で浮いている先生たちの居場所みたいなのを作るっていうこと。そうですね、結構なんかいい先生って全国にいっぱいいるんですけど、はい、大体1校に1人とか2人とかなんで、はい、結構そういう先生たちって孤立しちゃうっていうか、はい、それで潰れちゃったりもしますし、はい、そういう先生たちがこうリアルで会うのはなかなか難しいんで、はい、オンラインでつながれるような、はい、場というかプラットフォームを作れたらなっていうのは。確かに、そのためには自分が有名にならなきゃいけない。そうですね、今もし僕がこれ作りますって言ってもなかなか、お前誰みたいな感じになるんで、うん、まずは僕が、まあ、どんな手段でもいいんで有名になって、うん、はい、そのために今いろいろメディアに出たりしてるっていう。そうですね、はい、なるほど。吉川さんのブログとツイッターは下の概要欄に貼ってあるので、はい、ぜひチェックとフォローお願いします。ぜひお願いします、はい、ということで、結構いいこと言ってるんで、結構いいこと言ってるので、はい、チェックしてみてください、はい、ということで今日の動画は終わりです。ぜひチャンネル登録お願いします。じゃあな、ね。